もうあのケンジさんが引っ張ってってもらっちゃっていいよ。それについていくわ僕。最後だけなんかこいついくなと思ったとか合わせてもらえて。おえ。で前半一応。はい、これで終わりです。ちょっと休憩しますか。はい。はい、もうあの上野さんがすでにいません。ちょっと15分休憩しました。4時から再開しましょうか。でしょ。飲み放題です。そうそう。飲み放題は重富さんはついてこないんだ。だから有料なんです。有料なんだ。なるほど。なるほどですね。で自分で潰さえる。いや、あのオペチが。あ、オペチ怖いんじゃん。近いでしょ。好きなわけ。オペチが継ぐのか。でここはもうここでも配信切っちゃうんで。そうですね。切ったところで出ていただいて。あの水上でもう MC すればいい。そうですね。はい。おや、うん。そうしましょう。じゃあ流れます。はい。よろしくお願いします。声大丈夫ですか、小山さん。大丈夫ですか。トークの方は。はい。じゃあ本番よろしくお願いします。ありがとうございました。これ高いやつはそうでもないですよね。これが一番うまいんですよね。これがうまいけど、あれもうまいよ。高いやつ食ったことないですよ、でも。食ったら一緒に。どこですか？深谷のネギ祭り。ネギライスやったじゃん。あの時に高いやつ。あ、そうなの。よし。あ、いただきましたよ。うん。裏切らないね。裏切らないです。僕なんか半分残しちゃったんですよ。つまみにしようと思って。これが好きなんだよ。
僕ね、キュウリのキュウちゃん、味の濃いキュウリのキュウちゃんみたいなのめっちゃ好きなんですよ。
すっごい売れてる。めっちゃ並ぶ。やばい、あれなくなんじゃねえ。なくなりますよ、ミカさん。それ、はい、それ二度継ぎっすか。一度継ぎ。男は黙って一度でしょ。いや、ちょっとやめとこうかな。ももさん、1曲、2曲やってもらうじゃないですか、うんうん、1曲終わったら、また MC 屋さんでも大丈夫ですか。全然大丈夫です。適当だよ。いやいや、ちょっとほら、みんなそれになると話しちゃうじゃないですか。誰か一人分かってないと。マジでちゃんとしてるね。ちゃんとしてる。あの、僕らの YouTube、そうがいなかったら絶対成り立たない。性格上で無理なんですよ。小太郎さんとかやっぱすごいですもんね、そこは。大丈夫だよ。あと10分ですね。最近オールドの楽器の値段めちゃくちゃ上がってますね。半端ないですよ。すごいね。半端ないです。マサとか転がしてる。マジ、あいつなんかね、選球眼がいいって言ってたね。なんかね、値段が上がる楽器分かるんだって。エフェクターもすごいし、エフェクターもすごい。そうですよ。ちょっと捨てなかったですよ。ねえ、10万ぐらいだった。マフとか捨ててたもんね。ビッグマフ捨てちゃってたっすね。アニメのコマンドが受けるからさ。マジか。ケンタウルスは。ケンタウルスは500万ですよね。ケンタウルスは、まあ、もう元から高かったけどね。100万ぐらいは。まあ、あの一番最初期のやつもね。黄色のやつがいいね。なんかいろいろバージョンがあって。ボスのオーバーザレットが12万ぐらいしたね。あれなんかそのメイドインジャパンで、いわゆるなんか寄せて作ってるやつあるじゃん。あれじゃダメなんですけど、小太郎さんに寄せれば大丈夫なんですよ。ああ、まあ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 、いっぱいある。全然大丈夫。全然大丈夫。目つぶって聞いたらどっちがどっちか分かんないですね。バカあれでしょう。うち、あの元々いたメンバーが今ずっともうギターディーラーなんですよ。イケベにヴィンテージにいて、もう独り立ちしてやってて、でよく店行って話したりとかするんですけど、もうだからギター買ってるの本当にお医者さんとか、そうだよね、もうあのお金持ちのコレクターとかが買ったのをこう、だから土地と一緒になれば運命だと思います。はい、いや、あの先に持ってこいってことやからさ、ラインが皆さん、あの来るんじゃないかと思って、集まっていただいたタイミングで、はい、乾杯とビール、ナビール、あ、出てくるんですか。3列もね、それも持ってってもらっても全然いいです。じゃあ、ぼちぼちですかね。いきますか、お客さん行きましょうか。いらっしゃい。よろしくね。行きましょうか。ごめんね。お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらから登場になりますんで。そっちから行くんだ。俺ね。あ、そっか。意外なとこから来ないぞ。プロレス入場。なるほどね。いろいろ考えてる。お私が何か言ってんの。前説が始まって、お母さんも前説やって、スポットライトが当たり、おべちおべちに。おべちね。皆さんこんばんは。もっと近所の寄り合いみたいなって言うじゃないですか。そうなんです、一緒。うち大人気じゃん、これ。
67歳になってまだ小技の自信が残ってます。高橋さんとオペチさんの場所が来ます。オペチ考えてきたね、これまた大変先立ちまして、一言だけまた高齢になっちゃったのかな、すいません、一言だけやらせてください。なっちゃった。本日は渋谷クラブクワト35周年記念スペシャルライブスピークイージーバンドです。コロナ禍で、YouTube クワトの YouTube 番組から生まれたスピークイージーバンド、古市光太考えてきたよ、上野浩二、松本壮、それと古市健太、広島に続き2度目の公演になります。よろしくお願いします。ここにしとるんだから。ドアステンの益子さんと、ちなみにあと大阪のメンバーの10分くらいだったんですか、もうたぶん4分くらいですよ。聞いてる、3分とる。また業界の方にはですね、引き続き広島に引き続きビールサンドの重富さん、それと大太郎の地元の池袋から袋の翔ちゃんが大太郎の好きなものだけ詰め合わせたスペシャルおつまみです。こちらもよろしくお願いします。それでは最初4人の軽快なトークから始まりました。軽快な大きなハードルを上げたかったです。多分うちわがあるせいだと思うんですけど、マジで本当近所の寄り合いみたいな。